はい、大志座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーの田原です。いつも動画のご視聴本当にありがとうございます。今回はちょっと遅くなってしまったんですけど、5月21日から6月前半の星の解説とタロットリーディングさせていただきます。よろしくお願いします。いきますね。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。はい、ジャッジメントの逆、ソードの3、そしてペンタクル3の逆、カップ5の逆、ワンドの4、カップ8、そしてエンプレスですね、女帝ですね。気をつけることや対策が女教皇の逆とワンドの8とオラクルは、カップワンドのページで正位置です。はい、ちょっとまず星の話ですが、5月の19日からですね、火星というバイタリティとか頑張る力とか切り開いていく力という惑星が大志座に入っているので、大志座の皆さんは何かを粘り強く頑張ろうとする力として使えると思います。自分が決めたことをコツコツとやっていけるとか、何かに挑戦していきやすいタイミングだと思っておいてください。これに関してはそうですね、6月29日まで大志座に入っているので、結構頑張れるんじゃないかなと思います。でもう一つやっぱり5月21日から太陽が双子座に入っていて、特に6月1日までっていうのはもう水星も双子座ですし、とても双子座のエネルギー、快活なねエネルギーが強いんですね。でこの時期っていうのは大志座さんにとってはなんか流れていくとか、すごく動きやすいこのエネルギーをビジネスとかお金のこととか勉強のことにとても使いやすいです。ですので何かお金を動かすことがあったりとか、稼ぐこともそうですし、自分が大事にしたいもののために努力をするっていうことがすごくしやすいと思います。なんか生活の中で大事なことに気がつくのかなって感じもしますね。そしてもう一つね、5月の19日以降社交性とか愛情とかお金とかも蟹座に入るということで、すごくそのコミュニケーションがとてもいいわけです。で特に6月の前半8、8日、9日、10日あたりっていうのもとても金星と木星っていうね華やかな惑星が近づくので、それが特にコミュニケーションというところで起こるので、大志座さんにとっては誰かとのコミュニケーションが非常に良くて、でなおかつそこから生まれてくる新しい価値があったり、自分がこれを大事にしていきたいっていう思いがすごく強くなるんだろうなっていうふうに思います。なので何か感覚的に満たされていくっていうところと、もう一つは何かお金を稼ぐとか、もしくはお金を貯めるとか運用するとか、そういったことにすごく活かせる時期なのかなっていうふうに思いました。でカードで見た時にちょっと入り口がやはりジャッジメントの逆になっているので、大志座さんの意識の中ではうまくいっていないとか、なんかダメなんじゃないかなみたいな、そういうネガティブなストーリーっていうものを自分の中で思い描いてしまったりしているかもしれませんね。過去のところにもやっぱりペンタクスの3の逆っていうのが出ていて、もう少し何かうまくやればうまくできると思ったけどうまくいかなかったとか、もっと自分は勉強して例えば簡単に資格取れると思ったけど取れなかったとか、お金ももっと貯めれる予定だったけど貯めれなかったみたいな、そういう何か計画していたことがうまくいかなかったことに対しての落胆みたいなのが少しあるかもしれないなと思いました。ただそれって結果がいいから全ていいわけじゃなく、その結果が自分の思った通りにじゃなかったとか、目標値に達していなかったとしても、そこに向き合った自分の経験っていうのは消えないわけなので、そこをご自身で認めてほしいなというふうに思いました。っていうのがやはり気をつけることで言われているのが、非常にハートがナイーブになっていて、なんだか他者からの言葉にぐさぐさくるみたいな感じもあるんですよね。でそれはなぜなのかって言ったら、自分が思い描いていた目標だったりとか達成値に至っていないというだけで、別に何も間違いじゃなくて、その時精一杯やったことで得たものもたくさんあるはずなのに、なぜか自分で自分のことを責めたくなるとか、そのナイーブになってる、できなかったっていうことをつつかれてるような気がする
だけで実際は何も失っていないんだということを覚えておいてください。で特に5月のその末とか6月頭っていうのはその自分の感覚も超えてくるし、自分がなんか大事にしたいものに対して粘り強く頑張れる時ですから、ぜひここでは自己肯定感を上げるように何か行動してほしいなと思いました。やってる行動っていうのが他者に認められるためじゃなくて、自分で自分のことを認めるための行動なんだなって感じがしたんです。なのでちょっとここまでは紆余曲折あったのかもしれませんが、ここからやっぱりでも今の状況って悪いわけじゃないよねっていう風に気持ちが切り替わってくるようで、ここからですね気持ちが切り替われば非常に落ち着いてきます。ここでもうワンドの4というカードも出ていて、誰かととても仲良くしているとかどっか行ってる可能性もあるのかなって感じがします。ここでもワンドの8にも出ているので、ちょっといつもとは違うエリアまで足を伸ばしていくとか、誰かとの関係がそう急速に親密になるとか、自分が勉強していたことっていうのがものすごく理解が深まるとか、なんかそういうすごくスピード感のある感覚もありなおかつその自分が受け入れられているという感覚がすごくあります。でこれとても豊かだと思いますよ。嬉しいし楽しいし、でだからこそこだわっていたことを手放せるっていうふうにも出てるんですね。何か例えば自分が100の状況を思い描いていて、そうじゃなかった、100になればきっと誰かは自分のことを認めてくれるとか、もっとこんな可能性が開けると思ってたけど、そうじゃなくても今のあるがままの自分を認めてくれる人がいるなとか、自分で自分のことをもっと優しくしてあげようと思ったりとかっていうことで、すごくなんか本当にちょっと引っかかってたものだったりくすぶっていた感情っていうものを置いて、本当の豊かさの方に歩いていけるよっていうふうに出てるなと思ったんです。そしてその後がまたね女帝ということでとっても豊かなカードが出てるので、やっぱり何か一つ欲しかったものが手に入るとか、例えばこれぐらい稼いでみたいなって思っていた額を稼げるとか、自分だってできるじゃないっていう、そういうなんか見通しが明るくなったりとか、とにかくこう豊かに水が流れていて、その水が流れることで木が茂り植物がなったりとか森ができたりとかみたいな、そういうなんかすごく人生がこれからこうなってやっていけるじゃないっていうような見解に包まれるのかなって感じがしました。とても豊かです。楽しいと思いますよ、6月前半ぐらいもね。そしてやっぱりなんか急激に状況が変わってる感じがあるので、例えば仕事の話が舞い込んできたとか、こうやったらできるんだみたいな案が出てきたりっていうのはあります。ただ物事っていうのは常に白か黒かとか、物事って陰陽でメリットもあるけどデメリットもあるとか、そういう意味での注意というかリスクも考えておくっていう意識はあるんだと思うんですね。とてもいいけど、もしこれがなくなったらダメだからこうしておこうとか、なんか今とっても楽しそうなんですけど、でもだからといって浮かれていてはいけないみたいな気持ちとか、なんかちょっと引き締めるような感覚もあります。でやっぱオラクルとして言われているカードがワンドのページなので、しっかりとここからゆっくりとじっくりと歩んでいきましょうっていうメッセージに感じましたね。これはやっぱり火星が大牛座に入ったっていうこともあり、何かご自身の中で感じたこと、やってみたかったこととか、何かさっき言ったくすぶっていった感情っていうのを置いて、本当に自分の価値を認めてやっていくっていうのがあるので、すごく粘り強く進めていけるっていう感じがあって、それがご自身の中でも一つずつクリアになっているっていう感覚があったり、大丈夫だぞ、一歩進めたぞ、また一歩進めたぞみたいな、そういう感じかもしれませんね。とてもいいです。ちょっと仕事のこと見てみますね。また出ましたね、ワンド4。よっぽど仕事の中ではなんか受け入れられているというか、仕事仲間にもいいですね。すごくどうでしょう、これキングが2枚出てて、ワンドの4も2枚出てるという感じなので、とってもなんか人間関係を通して豊かな関係性があるなって思いますし、どちらかというと自分より目上の人とか先輩とか上司とかから目をかけられているのかなって感じもあり、可愛がってもらえていたりとか頼りにされたりとか、なんかそういう意味でとても自分を認めて惜しみなく自分のエネルギーを出して、相手からもそれを受け入れられてみたいな感じがあるので、
仕事場がとても穏やかな感じもしますし、もしこれをもっと活かしたいと思うのであれば、そういうちょっと普段関わらない人だったりとか、声をかけてもらったりかけていったり、自分がアプローチしたりっていうことで仕事を広げていくっていうことも十分できるんだなっていうふうに思いました。とてもいい仕事を通しての関係性が育っていくっていう感じが出てます。そしてちょっと人間関係見てみますね。すいません、人間関係に関して本当にこの後すぐに取ります。ラブメッセージね、取りますが、それはそれでちょっと見てみますね。関係性。鳳凰にソードキングにペンタクスの9ということで、人間関係に関してはやっぱり鳳凰というカードも出てますので、誰か信頼してる人がいるとか、信頼関係がすごくまだ育つっていうのもありますし、なんかちょっと外では切れないような関係性があるのかなと思います。でまたそういう人もいれば、ちょっとその相手に対してイライラするなみたいな、そういう感じの人もいるのかなって思いました。そしてなんかね、まるで結婚のように契約を交わして、これからは関係性がバージョンアップしましたみたいな、そういう感じがあるんです。ペンタクスの9とかも出てますし、なのでさっき仕事のところでもすごく関係性っていうのが強かったので、何かプライベートにおいてもお仕事においてもとても重要な関係性、誰かとつながっていくっていうことがあるんだなっていうふうに思いました。で強くつながったりとか親密になってるからこそ、ちょっと見えなかった部分が見えてきて、ちょっと相手をつつきたくなったりとか、ちょっと批判も文句も言いたくなったりっていうのもあるのかなとは思いますが、基本的にはとても関係性というのはバージョンアップしてるっていう感じがあるので、豊かな関係性の中にいるっていうふうに思っておいてくださいね。はい、そんな感じかな。ちょっと最後にもう一枚オラクルカードを引いてみます。またこのフランス語のカードを引きますので、皆さんで絵柄から感じてみてくださいね。どうでしょう、お牛座さん、これかな。どうですかこのカード。はい、いいですね。なんか希望がある感じがしますね。はい、ということでここまでにしておきます。今回もありがとうございました。この後すぐにこのままラブメッセージ取っていきますので、楽しみにお待ちください。失礼します。